としても3連敗は避けたいところ。そのスワローズは初回2アウト2塁から今日4番に上がった広沢がレフト前にタイムリーヒットを放ち1点を先制します。これに対してドラゴンズは3回中村が先発の荒木からレフトスタンドへ第16号のソロホームラン、あっさりと追いつきます。追加点の欲しいスワローズは4回先頭の古田がヒットで出塁。しかし続く4番の広沢、そして5番ハウエルも連続三振、今中を打ち崩すことができません。逆にドラゴンズはその裏、応援に駆けつけた長男福士君の見守る中、落合が見事期待に応えてレフトスタンドへ第17号のソロホームラン、2対1と勝ち越しに成功します。そして迎えた9回、完投目前の今中は今日これまで2つの三振を奪っている池山に痛恨の1球。この池山の第18号ホームランでスワローズが土壇場でゲームを振り出しに戻します。池山の起死回生の一発で試合は延長戦に入っております。現在14回の表スワローズの攻撃中、2対2の同点が続いています。2対2で迎えた15回裏、ドラゴンズノーアウト満塁とサヨナラのチャンス。スワローズ絶対絶命のピンチに内藤がマウンドに立った。もう投げる前からその下べらですか、あの水分があるんですけども、もう上がった と同時にもう砂漠状態ですね。こういう状態ですね。もうカラカラですし、カラカラ、ちょっとタイムかけて水でももらいに行こうかなと思ったんですけどね。そんな中、内藤はまず先頭打者パウエルを空振り三振に切って取る。そして迎えるバッターは4番落合。1000万が2億円に立ち向かってるようなね、そんな感じにしましたけど、ね、なるほどね。3球ともフォークなんですけど、うんでしょうね、もう真ん中ですし、落合さんの方がびっくりしたんじゃないですかね。彦野も三振に取ってゲームセット。内藤はスワローズの危機を救った。自分でもう腰が引いてたんですよ、怖くて、なんで自分がこんなすごい試合に投げてんだろうっていう怖さというか、ビビってましたね、自分に。また今日からが大変なんで、一回抑えるとどうしても回数が多くなると思うんで、そんな余裕はないですよ。どうですか、調子は。はい、非常にプレッシャーかかった。それがどうぞ。内部。内部だと。はい。首位を明け渡してこの時期頭をちらつくのは去年の9連敗。自慢の打線も下降気味と計り知れないプレッシャーの中で先発のマウンドに立った伊藤明光。調子よりも何よりも気力で巨人打線を抑えて6回までノーヒットノーラン。注目の松井もいいところがありません。伊藤初回にもらった1点を守ります。一方の打線は調子が今一つの斉藤をなかなか崩せませんでしたが、7回畑のツーベースでワンアウト2塁。ここで今日1軍に上がったばかりのルーキー真中がスタメン起用の期待に応えました。ライト前タイムリーで2対0とリードを広げます。しかし1点差のゲームが9試合と最後まで目が離せないこのカード、やっぱり9回に山がやってきました。バーフィールド歩いてワンアウト2塁1塁。前の打席チーム初ヒットを放った5番吉村、ここもレフト前へ。河合がホームを踏んで巨人2対1と1点差に詰め寄ります。なおも2塁1塁で原、しかしここはファーストゴロ。なんとかダブルプレーは免れ、迎えるバッターは今巨人で一番怖い松井。これは打ち上げて万事休す。伊藤明光144球の熱投でヤクルト首位奪回です。県はあると期待した野村監督ですが、先発のマウンドはしまいました。際どいコースをボールと判定され、先頭打者をフォアボール。リズムに乗るきっかけを失いました。吉村にヒットを許した後、バーフィールドにもフォアボール。いきなり満塁のピンチ。原に代わってサードに入った岡崎、2人がホームイン。この後2アウト1、3塁となって松井への4球目は完全にすっぽ抜けました。これで3点目。2回持ってくれればと思ってたんだが甘かったと野村監督は悔やみました。元気のないヤクルト打線は巨人の先発牧原に全く手が出ません。古田、広沢、ハウエルのクリーンアップトリオはノーヒット。8回初めてランナーを3塁まで進め、古田の打席。もう一つ伸びがありませんでした。
勝敗とは別にもう一つの注目は7番レフトに定着した巨人のゴジラ松井。3打席目はギャオス内藤との対決。2塁を狙ってアウトになりましたが神宮球場のファンは大喜びです。9回4打席目はさらにスタンドを沸かせました。ヤクルト山田のストレートをフルスイング。ここ5試合で4本目となる5号ホームラン。巨人5対0で首位ヤクルトを破りました。本当正念場なんでね、まあ自分の成績云々もありますけどもね、やっぱチームの成績がすごい気になる時期になってくるんで、そういう意味じゃまあ本当に貢献できるようにね、やりたいと思います。5試合でたった1勝と低空飛行のツバメ軍団。野村監督も浮かない表情ですが、1回ランナー1人を置いて古田が阪神先発ゆすめの甘いスライダーを捉えます。完璧な当たりでしたという13号ツーランホームラン。幸先よく2点を先制します。しかし阪神は2回ランナー1塁で八木がヤクルト先発川崎から5号ツーランを放ち、あっさり同点とします。これには野村監督もところがヤクルトは3回ツーアウトから2塁1塁のチャンスをつかみ、当たっていないハウエルがバットの先っぽに当ててレフト線へ。ボールがファールグラウンドを転々とする間に1塁ランナーも一気にホームイン。ラッキーなタイムリーでヤクルト4対2と勝ち越します。その後1点差とされたヤクルトは7回から復活を投入します。ノーアウト1塁で自分のバントはキャッチャー前へ。これが守備妨害と判定されバッターアウト。微妙なプレーでしたが中村監督の激しい抗議も通らず試合は再開。高津はピンチを切り抜け9回一打同点の場面を止まりを取り13セーブ目。ヤクルト苦しみながらも首位をがっちり守りました。5連勝中とあって内藤がカメラマンになるなど試合前からリラックスムードの首位ヤクルト。このいい雰囲気がいきなり1回の攻撃に現れます。先発猪俣の立ち上がりを攻めランナー2塁3塁。ここでハウエル池山に連続タイムリーが出てまず3点。さらにランナー2塁でアドラーの会心の当たりでしたの一振り。この回一気に5点を挙げます。一方阪神は3回ヤクルト先発西村から金子のツーランなどで4点を奪い1点差まで詰め寄りますが、西村をリリーフした2番手宮本の前に5回にはこのところ好調の八木、3回にホームランを打った金子、そして関川と3連続三振に打ち取られるなどあと1点がどうしても取れません。逆に7回に1点を追加したヤクルトは8回から内藤を投入。阪神は主砲のオマリーがなんとセーフティーバントで揺さぶりをかけますが、試合前からリラックスの内藤には通じません。ヤクルトの優勝に向かっての勢いが勝った1点でした。先発予定だった伊藤明光が試合前の練習中に右ふくらはぎを痛め登板を回避。そこで野村監督はリリーフ専門だった山田を今シーズン初先発させました。山田は立ち上がりから向かっていくピッチングを展開。3回までノーヒット6三振という力投です。そして最初の援護射撃は女房役の古田。3回戸増の一塁において長富の内角ストレートをきれいに振り抜きます。ライナーの14号ツーランでたちまちヤクルトが主導権を握りました。さらに5回はツーアウト満塁で7番ハドラーが長富から押し出しのフォアボール。続く代打橋上もライト前へしぶく落として一気にリードを5点と広げました。ヤクルトは6回にも池山のタイムリーで2点を追加。7点もらった山田はその裏2本のヒットで初めてピンチを迎えますが代打原、3番前田智則、そして4番江藤、フォークボールが冴え渡ります。こうなると試合の興味は山田の奪三振記録だけ。9回前田に続いてブラウンのこの三振がセ・リーグタイ記録の16個目となりました。逆に屈辱的な完封負けの広島はなすべなしで11年ぶりの8連敗です。